島の子どもたちを守る法律家ネットワークサフランの事務局理事をやっています江口と申します。私の方からは、署名のもう一つの要望である支援法についてお話しさせていただきます。多くの方がご存知の通り、この支援法というのは、放射性物質がその化学人の健康に及ぼす影響が科学的に十分解明されていないことを前提にして、2つの理念を掲げています。一つはこの被爆を避ける権利とそれぞれの選択の尊重、つまりこの、居住する方、避難する方、帰還する方、それぞれ の自己決定権を尊重してちゃんと支援をしていきましょうということが掲げられています。それからもう一つとしましては、健康被害の未然防止と医療費の減免です。これは、内部被爆についても当然、含まれていますし、また、健康被害を未然に防止する観点から定期的な健康診断や、子どもの生涯の健康診断、子どもの医療費の減免をやっていきましょうと、ご存知の通りこういうふうに法律では掲げられていました。しかし、去年の10月11日に、基本方針が閣議決定されましたが、これが骨抜きになってしまっています。大きくも分けて問題は4つあると思います。1つは支援対象地域が狭すぎる。2つ目として避難者向けの施策がほとんどない。3つ目として国の責任での健康診断、医療の検討が進んでいない。そして最後に被災者や自治体、議会からの声が反映されていないというプロセスの問題があります。1つ目の支援対象地域ですが、法律上は一定の基準以上での地域について支援対象地域にすると掲げていたにもかかわらず、基本方針では福島県中通り及び葉山通りの市町村という形でその占領を示さない上に、福島県内の一部の地域に限ってしまいました。これは放射性物質は、福島県にとどまらず拡散しているから広く指定するべきという立法者意思にも反するものであります。また基本方針では準支援対象地域といいまして、より広範な地域を支援対象、準支援対象地域と呼んでますけれども、これは施策ごとに単なる施策の対象地域を準支援対象地域というふうに呼んでいるに過ぎず、何ら意味を持たないものになっております。で、2つ目の避難者向け施策ですが、そもそも基本方針では法律上の建て付けとしては居住者、帰還者、避難者それぞれについての施策が法律上は定められてたんですが、基本方針ではこれがごちゃごちゃになった上に避難者向けの施策をピックアップしてみるとほとんどないに等しくなっています。避難者の移動の支援については、もし避難者向けの高速道路の無料化措置というものは入りましたけれども、支援対象地域からの移動、つまり引っ越したりですね、避難をする場合の資産策っていうのは全く入っていません。また住宅の確保についても公営住宅への入居の円滑化というものは入ったんですけれども、これは要件が若干緩和しただけであって、公営住宅に入るときには別にタダで住めるわけではないわけですから、家賃補助も特段設けられていないというもの、不十分なものになっています。さらに避難された方で要望が多かった母子避難されている方とかは、子どもと親が頻繁に面会できるようにしてほしいというような要望もかなりあったんですけれども、これについては何ら言及はなされていないという問題があります。一方で基本方針ができた後、政府の方では2つ大きな動きがありました。一つはその原子力規制委員会が帰還に向けた安心安全対策に対する基本的考え方で、もう一つは年末に原子力災害対策本部が、原子力災害からの復興の加速化に向けてというものを定めています。この中を読んでみますと、長期目標として追加被爆線量は年間1ミリシーベルト以下を目指すというふうに書かれている点は評価すべき点ではあるんですけれども、一方で それぞれの空間線量での把握ではなくて、個人に個人線量計をつけて個人で線量を把握して管理しましょうというようなことが提言されており、結局これによるとその測定者がガラスバッジをつけてどういうふうに測るかによって違ってしまいますし、つまり実態の被爆線量よりも過小評価されてしまうのではないかということで批判が上がっています。でまた施策についても帰還については、取り組みをかなり拡充しているんですが、その一方で移住を支援しますと新聞なんかでも出ていましたが、結局これは帰還困難区域の線量の高い地域だけです。つまりこれは避難指示、強制避難の中でも避難指示解除準備区域や居住制限区域といったまだ
帰還ができていないところについても含めて皆さん帰還しましょうというメッセージになっており、その避難を続ける人に対しての支援というものがますますその おざなりになっているという現状が明らかになっています。問題点の3つ目の健康診断医療ですが、これは健康管理支援は有識者会議を開催するとして先送りになっています。で、基本方針案が出た後には一応対象あの健康管理県民健康管理調査の対象を住民票の有無に関わらないで居住滞在された方というふうに、まあ、少し対象は広げているんですけれども、結局福島県外については全く置き去りになっています。で、将来にわたる健康診断については言及がありませんし、医療費の減免についても何ら措置は取られていません。最後の被災者の意見の反映ですが、これもご存知の通り基本方針策定前に政府の方で何かやったっていうのは何もありませんし、基本方針策定後は24日間のパブリックコメントで福島東京による説明会をやっただけで、基本方針は閣議決定されました。この時には、5000件ぐらいのパブリックコメントが集まっておりますし、あの千葉とか茨城とかそちらの方では市町村の方で意見書を提出するなんて動きもあったんですけれども、結局これがほとんど反映されないまま閣議決定されています。で、もう一つ法律の条文では、被災者の意見を反映して、施策の内容を定める透明性の高いものとするための必要な措置を当事者の意見を反映する措置を取るってあるんですけれども、これについても、基本方針の決定後は被災者を支援する民間団体とも連携するなんていう一言が入っただけであって、何ら、具体的に定められているものではないです。このように基本方針の内容によって基本支援法の定めというのは、骨抜きになってしまっています。で、一方で被災者の間では大きく2つのことが今問題になっています。一つは住宅問題です。ご存知の通り福島県からの新規避難者は2012年の年末でもう災害救助法の適用は打ち切りになっています。で、今使用している民間住宅の借り上げ、災害救助法による借り上げ制度や、あるいは公営住宅の入居支援も、これも打ち切り、いつ打ち切りになるかということが大きく問題になっています。よくたまに新聞報道なんかで打ち切られるというのが出て、また撤回されたりとかいろいろ出ていると思うんですけれども、早くて今年の3月末で打ち切りの恐れというのも出てきていて、結局そうしますと被災者の方は人生設計といいますか、いつまでここに住めるのか、帰らなければいけないのか、何も設計がつかないということで先の見えない不安な生活を余儀なくされているというのは一番大きな問題です。で、この対応というのも、マリオン版にちょっと書かせていただいたんですけれども、自治体間で大きな差があります。これある団体が調べると、ある自治体では、避難元避難先自治体2014年の3月末でもう打ち切りですっていうところもあれば、いやうちは2015年までですっていうところもありますし、なかなかこの自治体によってどこに避難するかによって対応に差が出てきてしまっているっていうのは大きな問題です。で、これの実態っていうのも実はあまり明らかになっていないので、今後必要になるのはどの自治体はどういう対応をしているかっていう実態調査も必要になります。で、こういうふうに災害救助法とか公営住宅の入居支援っていうのは裁量によるところもあるので、そのこの法律の枠組みの下でも自治体に対して打ち切らないでくださいっていうふうに要望を出すっていうのは一つ大きく重要になるかなというふうに思います。そして3つ目に書かせていただいた問題は、一旦避難する方がそこの自治体に入りますと、もう次にじゃあそこの自治体の住宅ではダメだから、じゃあ次のところに引っ越そうとなると、今度は災害救助法の適用がなく普通の引っ越しになってしまうという、借り換えができないというのが大きく住宅問題になっていて、これらの問題は依然として解決されないままでいます。それからもう一つ大きな問題としては健康への不安というのがあります。2011年2013年の11月に、県民健康管理調査の結果58例という甲状腺がんの悪性または悪性疑いが出たというのは大きく報道されました。これについては県の方は、事故とは関係ないだろうというような見解を示していますが、やはりその一般的な甲状腺がんの悪性または悪性疑いの発症率よりもかなり高い割合になっていますので、被災者の間では大きな不安材料となっています。で、一方甲状腺がん以外のものっていうのも、例えばチェルノブイリ事故なんかでは言われてますが、これについては解明は不十分なままですし、
県外については本当に自治体が独自に調査をやるところもあるんですけれども、統一的な何らかの方針があるというわけではなく、先が見えない、いつまで健康診断は続くのかということで極めて不十分な内容となっています。ですので今回のこの58例というのを受けて、報道なんかでは、もうその影響がないことを前提とした結論が出されようというような向きもありますけれども、慎重な原因究明をした上で、その上で予防原則にのっとって健康診断はの内容を改善すること、また適用範囲を拡大することが大きく求められています。以上をまとめますと、支援法は基本方針で骨抜きになってしまったわけですけれども、とはいえ法律としては存在しています。でこの法律で言っている理念を示す具体的なものを今後も諦めずに訴えて求めていくことっていうのが重要になると思います。でそれをまとめますと大きく3点になると思います。1つは被災者の安定した生活の実現、2つ目は予防原則に基づく健康管理健康診断の実現です。で最後3つ目は、これは何といっても今回の基本方針を定めるときに声を反映しなかったってことが大きな問題になったわけですから、被災者の声を反映するような、機関ですとか仕組み作りを求めていくことは大きく、重要になってくると思います。ですので諦めずに今後も、今回のこの署名もそうですし、今後も求め続けていくことが重要ではないかなというふうに思います。以上です。はい、ありがとうございます。